ピアノを弾くその音がやっぱりその上から下まで蔵中に響く、それは僕らにとっても心地よいことであるし、はい、新田康彦と申します。新田本家という酒蔵の18代目の蔵元、酒造りの責任者の杜氏というものを自分で、になっています。1711年の創業、今308年、僕はやっぱりその、職人というのはプロフェッショナルで、やっぱりそのお酒が好きであるということ、あとは研究熱心であったり粘り強かったり真面目だったり、あとは丈夫じゃなきゃダメだと思います。だから僕は好きな得意な酒造りをするし、彼女は好きな得意なピアノを弾くことで、お互いにその協力し合っていいお酒を作れるという、ことがやっぱり楽しいし嬉しいし、だからこそ、お酒も美味しくなるのではないかなと。そうですね、やっぱ微生物たちも生き物なので、やっぱり心地よい環境というのは彼らにとっても心地よいものであろうと、人間が心地よく感じるものについては彼らもきっと心地よく感じるだろうと。お酒も発酵中に音楽を聴かせてあげると元気になるって言われてるんですよね。あとは、やっぱりその私のピアノを生かしてその蔵のお祭りの時に演奏したりとか、基本的に結構ハッピーな曲ばっかりをいつも弾いてます。弊社のロゴは今新田本家の家紋、丸に下がり富士という日本の伝統的な家紋に、うちのミッションである日本の田んぼを守る酒蔵、田んぼを、どんどん自然な元気な状態にして田んぼを守っていこうと、元気な田んぼの象徴としてのカエルをロゴにしています。家紋とカエル。直後は私2番目がお腹の中にいたので、私は東京の私の姉の家に避難をして、彼一人でずっと蔵には残ってたんですけど、ここの場所を離れたいとは思ったことはないんですが、ここでもう酒造りはできないのかなという絶望感を持った時期はありました。まあそうあれだね、その震災大変だったけど、その大変だ、暗くなってるだけでもしょうがないんで、借りたい額を貸してくれない、その額を貸してしまうと新田本家が潰れちゃうよと、そういう助言はいただいて、います。ですね、今現状でいくと、どのぐらいでしょうか、1億5000万ぐらいの借金が、例えば僕の代は僕18代目、これからまた300年の歴史を刻んでいくつもりでいますので、その間のほんの一瞬の過渡期であるの、その時間はどん底であっても構わないと。僕は、僕の父が、すごく楽しく仕事をしているように見えて、だから継ぐのが全然嫌ではなかった。だからそのように僕の子供たちにもそういう姿を見せてあげたいと。だから、子供たちが、次私たちがそのバトンを受け継ぎますと、やらせてくださいと言ってもらえるような会社に仕事にしようと。あとは彼が継ぐ時って、彼のお父さんが病気で、すごい結構過酷な状況でバトンを渡されてしまったので、こうまだ私まだちっちゃいんです、うちの子供がね、だから楽な
安全だということを、お米も水もお酒も、ね、環境もすべて、できる限りの、精密な検査をできる限りの頻度でやりました。それをきちんとお客様に、発表しました。それでお客様が判断してくれればいいかなということと、いうことで、たくさんのイベントをするようにしました。それはお客さんに来てもらって、思っていた以上にここは安全です。6月末で、震災の始まる震災の前の年の売り上げに戻りました。ですから8年かけて、厳密に言うと7年ですか、7年かけて 20% の、ダウンを回復した。今年度でようやく赤字が解消できた。ドンでずっと横で、そこから少しずつ呼吸。ありがとうございます。みんな真ん中に集まって。パパママの酒蔵はどうですか？楽しい。すべてが楽しい。ピアノ弾いたり、鬼ごっこしたり。大きくなったら、酒蔵の仕事をやりたい。続けたい。はい。お父さんの会社を継いで。継いで何したの？お酒飲んでる。やっぱり一番はいいお米だと思います。いいお米があって初めていいお酒ができる。あとはいい環境。お米もそうですし、やっぱりお水も環境が良くないといいお米、いいお水は取れないので。お米、お水、あとは環境、それがとても大事だと思います。目の酒造りをしている酒蔵で、うちの蔵の一番の特徴は、すべてお米はオーガニック、お水は天然水、スプリングウォーター、その2つしか使わないとても自然なナチュラルな、酒造りをしています。元気な田んぼを、将来に向けて増やしていくことを、一番のミッションだというふうに思って仕事をしています。でこれから、さらに1億5000万の借金をして、で、しっかりと次の代にいい形で、バトンをタッチするということを考えています。言い聞かせて逆にこうファイトが湧く、そんな思いで8年間過ごしてきたし、これから先もそうしていきたいと思っています。